逃がさないよ。なめんな。やめんな。やるならこっちだって手加減はしないよ。はあ。じゃあ。はあ。たとえ違う大地でも、願わくばこの力が全てを守りきれるように。神々の爪痕を依然残しているこの大地にて、王が突如応じたことが不穏になった王国。生きるためにもがき続ける獣人族。天空の遺産を持つことで全てを見下す翼人族。伝承を守るために頑固になったエルフ族。悪意を持つ豊客と災厄をもたらす古の伝承。これは旧世の叙事詩にあらず、ただ二人の若き武器商人の物語である。やるならこっちだって手加減はしないよ。
あ食いしばれ。たまにはこうやって汗をかくのも悪くはないな。さて次はどう出るべきか。行くぞ。始まりな。これで一歩進んだ。やるならこっちだって手加減はしないよ。歯を食いしばって一発食らえ。計算の結果としては当たり前だろ。あたいはゲイル。ここは最近。合理的な自己防衛行動です。そこでじっとしてな。やんのか。これでどうだ。君のできることはそれだけじゃないだろう。よし、まずはあっちをボコボコにしてやろ
俺が作った武器を使えば活躍できるのは当たり前だろ。
エルフエンペラーガードのベラです。姫様の後を。レイと言います。お師匠様のご指導。俺に感謝しな。この女子がき。ここがあの武器屋よね。噂ではお靴見などで一二を争う。これでもっとお手伝いができるわ。クナイル改革委員会のセリあれ、昨夜道端で寝てたよな俺。拾ってくれたのは君かい。返せるもんはないか。